saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other. これは怖い。座ったまま動けないです。はい。プロユルヒュッテ着きました。あ、テントも無事に飛ばされずにちゃんとあります。はい、ようやくテントに戻ってきて、テント内ちょっと整理して落ち着いた感じです。お腹が空いてきたので、まあ夜食べようと思ってた炒めるだけ簡単チャーハン、これをね作っていきたいと思います。これ食べてちょっと休憩しよっかな。寝転びたいし。炒めていきます。はい、ではチャーハンいただきます。うん、うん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 、ちょっと焦げてて美味しいし、うん、東天狗から西天狗ね、今日のうちに行く予定ではあったんですけどね、まさかの強風突風、突風がやっぱりね、山の風って強いね、ずっと立てられなかったんでね、まあ無茶はせずに帰ってきてよかったと思います。まあちょっと時間はね余ってしまったんで、こうやってテント内でねゆっくり過ごすのもありかなっていう感じですね。で、山広さんが今日着てるオレンジのダウン、ちょっと早いんですけど、バレンタインのプレゼントっていうことで、はい、ナンガのダウンプレゼントです。はい、だいぶね割引になってて安く買えたのでちょうど良かったです。で、あとは食べてゆっくり過ごしていきます。また夜まで、さようなら。結構ね寝ました。快適に眠れました。ちょっとね体の疲れもだいぶ取れたんですけど、もう体がなんせ痛くって、もういきなり筋肉痛ですね。全身筋肉痛になりました。夜も暗くなって、ただガスが多いので、この星空は今日は無理ですね。あ、サブ、うちのテントも綺麗です。橋本さんのテントも光ってます。こんな寒い中、なんで寒しいいや、確かにね、あ、ジュリーおった、ね、なんかね、こっから見たらポツンと一人いや、でもなんか近い、うん、今回すごい近いから、まあ、これぐらいの距離感やったら、ね、うん、いい感じ。寒い、ちょっと出たらやばい、これ寒いな。寒いですね。もう出たくないです、トイレ以外。はい、山広さんが美味しい八ヶ岳コーヒーを作るみたいです。美味しいのか楽しみです。こうやってね、雪があるところでは雪を溶かして、今日は橋本さんはそれを湯たんぽにするみたいです。うちは飲んじゃいますけど飲める。おお、全然おお、すごい火力、すごいな、火力やば。はい、乾杯。作ってもらった八ヶ岳コーヒーっていうのは、八ヶ岳の、雪を溶かして作ったコーヒーになります。600円でございます。ん？ん？何？今が、お、7時、今が7時です。ただいま7時。はい、で、外の温度がマイナス14度とかやなぐらい、うん、で、テント内の温度が、これもマイナス何度ぐらいだろう。テント内は多分マイナス7度とか、マイナス7度ぐらい。わお、うん、テント内もね寒いんです。なので、あのね、こうやってダウン着てダウンを取るんですけど、まあね、お料理をするとね、あの日があってだいぶテント内あったかくなるんですけど、でそれが終われば一瞬でまた冷えます。めっちゃ寒い。さっきもお手洗いに行ったんですけど、私あの手袋をつけて行ってなくって、帰ってきた瞬間指取れそうでしたっていうぐらい、もう一瞬で多分凍傷になる温度です。なのでね、お手洗い行く際もしっかり手袋はつけましょう。
これから気をつけま す, ますほんまにやばかったです、うん、帰ってきた瞬間あったかく、ね、飲めるようにします。サーマレストの X サーモをね、この雪山のために購入して持ってきたんですけど、購入したのは俺だけどね、うん、ありがとう。ジュリアのダウンを買ってくれたんですよ、はい、これホワイトデーでお返しやん、はい、サーマレストの、うん、何やったっけ、すぐ X サーモ、 X サーモはホワイトデーにもう早いでしょ、はい、これでもうバレンタインもホワイトデーも終わりました。そろそろ夕食を作っていきたいと思います。食料は全部この中に入れてます。こんな感じ。もうやっぱり寒いのでこういう時はお鍋に限ります。まあ、簡単だし温まるし一石二鳥。明日6時に起きようかな。明日6時起きて、起きてから準備とかするの時間だもん、うん、はい、ちゃんと起こしますよ。起きるまでずっと起こしますよ。それはあります。私も 6時ぐらいやったら大丈夫になっちゃいます。ですね。あったら戻りましょう。いや、中山と、まあ、山頂は無理やと思いますけどね。無理？まあ挑戦してみる。じゃあ5時起きやな。トレースがあったら登りたいけど、でとりあえず5時半に起きるようにしようかな。いや、僕ら準備1時間ぐらいかかるから。アイゼンつけるのだけでも時間かかる。うまい。おいしい。うまい。いただきます。最高。うん、鍋に限るね。ね、鍋あったかい。あったかい。ではごちそうさまでした。あれね、ちょっとまだ汁が残ったので、明日の朝うどんを入れてまたあったかいおうどん食べたいと思います。もうすることない。ここの八ヶ岳の黒百合ふっては電波が届きません。県外です。8時消灯だし。そうやな。宿泊者の方とかにもね、迷惑ならないように、まあ。今日はテント泊は私たちだけなんですけど、他にテント泊の方がいらしたらカシャカシャ物落としたりとか話し声とかがうるさいし、あの朝からアタックする方とかね、下山される方とかもいらっしゃって、皆さんね、朝早く起きないといけないがために夜は早く消灯するので、私たちも今日は8時寝たいかな、うん、さっきまで散々寝たけどね、うん、全然眠たくない。もう目が覚めちゃった。ちょっと片付けしてまたゴロリとしていきます。風が強い。はい、それではもうそろそろ寝たいと思います。全然眠たくないんですけど、とりあえずもうシラフの中に入って温まりながらいつか落ちるでしょう、はい、ということでおやすみなさーい。また明日。シラフもテントの中もね、全部凍っております。これでわかるかな。ほら、テントの中ももう全部こんな感じです。もうちょっとでも触れるとビシャビシャ。テントの中はありとあらゆるものが凍っております。ほら寒い。もう外はマイナス15度とかみたいです。はい、おはようございます。テント内極寒です。ここからちょっとね、朝日を取りに行きたいと思います。もう寒すぎるけど、よく準備しないとね。ゆいさん遅いですよ。はい、頑張ります。行ってきます。もうちょっとね、朝日が上がってきてるんですけど、東天狗行けるところまでまたちょっとアタックしたいと思います。寒い。あー、綺麗。やばいやばい。ちょうど朝日が上がってます。すごい綺麗。さあ見てください、この景色です。
橋本さん、ちょうど朝日が。やった。都会ではなかったですけどね。カメラ持ってきてる。さすが。ちょっと押されへん。手袋脱がないと。はい、朝日見れました。なんとか間に合いました。光が差し込む林道も幻想的で綺麗ですね。それではここから東天狗に向かって登りたいと思います。ピッケルとか使いながらうまく歩いていきたいと思います。はい、ないですか、うん、昨日のところですよね。あ、行ってみましょうか。そんな感じですか。ここですもんね、昨日。めっちゃ高いで。あーすごい。昨日もここで大変やった。足の指やばい。ってかな、うん、はい、昨日はここで断念したんですけど、まだね風が穏やかなのでもう少し上までアタックしたいと思います。橋本さん先頭切って歩いてくれてます。もう昨日こっからね本当に動けなくなったんで、もうちょっと頑張ります。あー、こんなとこまで登ってきました。あとちょっと、やばい。見えました。すごいですね。うわー高い。うわー、あれ全然出ない。昨日よりは結構上まで行ったんですけど、東天狗にはちょっと到達できなかったです。足ずり足痛かったんな。ちょっとね、お先も結構やばかったな。痛かったっていうと、まあ、あと1名ね
体調不良でね引き返さざるを得なくなったので、うん、大人やから早いね判断。そう、あのでもちゃんといい判断だったと思います。もう無理していってもしょうがないので、ね。山頂行けなかったんですけど、雪山登山めっちゃ楽しかったです。いや楽しかった、本当に楽しかった。ね、なんか貴重な経験できてすごく嬉しかったです。まあ、また森猿さんもね行けたら、琴美ちゃんもね一緒に行けたら。いや無理やろ無理やろ、いいすか、ね、絶対無理やったあいつはね、みんなで行けたらもっと楽しいやろうなと思って、うん、はい、楽しいけどやろ、うん、こんにちはということで、はい、今回はこんな感じで終わりです。じゃあ俺も喋る。まあ動画内では、まあ、僕が撤退したみたいになってますけどあのジュリさんの気遣いで僕が悪役になっただけなんで、さ、あれ以上言ったらジュリさんの足ちぎれんなと思ってまあ今回はちょっと僕は迷惑かけたんですけど、はい、まあ、最高でしたよ、はい、うん、テント内も少し片付け終わってようやくご飯です。昨日のキムチ鍋のお汁残ってたので、そこにもうおうどん入れて、あったかい、おいしい、おうどんいただきます。ああ、あったまる最後の黒ゆりヒュッテのご飯はおでんです。いただきます。食べよ食べよ。さっきテント内でうどん食べたんですけどね、あれあの一玉だけだったんでちょっとお腹が最高山広さんはカレーです。めっちゃ味染み込んでる、うん、うわ眩しい。よし行きます。はい、それでは下山したいと思います。ちょっとね今回は残念な結果になりましたが、楽しく雪中登山できました。黒ゆりヒュッテバイバイ。下山し始めました。なんか特に息とザックの重さは変わらない気がします。飲料分ぐらいですかね。まあでも下りはだいぶやっぱりね楽なので、短い時間で帰れると思いますので、まあ安全に帰ります。雪で作ってさ、コーヒーさ、ちょっと酸っぱくなかった。美味しくなかったです。なんか味が変わったんですよ。なあ、はい、でもこれあれやな、降りてしまったら、降りてしまったらもう終わりやね。ね、もう来ることないですね。えもうでもおいおい本音漏れとるから、本音漏れとる。ここ同じ場所はでもうちあんま来へんよな多分。でも山頂行ってないからな。せやで。え、僕行きましたよ。僕も全然気持ち的に行ってますけどでも、はい、確かにあれもあと10分15分ぐらいのもんやと思う、はい、そうです ね、まあ、あれ登ったからって別にそんな変わんないですもん。いやそんなことない次はあれやな、あのステーキがあるとこやわ。赤だけ、もう雪じゃないときに。大丈夫、撤退は早いから。でも雪じゃないときに行ったらいけるんじゃん。無理無理無理。え、行けますって行けますって誰が一番最初に今日撤退したよう言う。いやいや、ひとまず1回目の休憩終わりました。あったかいコーヒーでね、体もポカポカしたので、あと多分3分の2ぐらいです。1時間ぐらいで降りれたらいいかなっていう感じですね。では行ってきます。休憩なしで行けない。やっぱでも MVP は水筒やな。やっぱちょっとポッとするな。できました。降りてきたよ。はい、この橋を渡れば、おーしまい。は
終了、帰ってきた、嬉しい。はい、ようやく下山してきました。結構下りもハードな感じで膝に来たんですけど、温泉に入ってゆっくり帰りたいと思います。下山してきて今ね、芝の湯の温泉入ってきました。残念ながらね、あの芝の湯はねドライヤーないので頭が洗えなくって、はい、今回ですね19キロのザックを担いで八ヶ岳に登ってきました。すっごいいい経験というか、すごい楽しい経験をしました。雪山登山もね、ぜひ行ってほしいなって思います。道具を揃えてということで、また雪山登山しに行きたいなって思ってます。それでは今回のご視聴ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。